小伊勢川は、茨城県を流れる川。石岡市北部の、我、国山を源とし、南東に流れて、霞ヶ浦に注ぐ。流域には、古代からの遺跡が多く残されている。また、川口近郊には、日立国府が置かれ、日立国府土器にも、静木川という名称で表記されている。読み仮名が五文字であり、恋がつくことから、 中村光子や八代秋の演歌のタイトルにも使用されている。筑波大学の矢部崎志らの研究によると、2005年11月27日の調査では、水温摂氏12.6度、EC11.9mUS、センチメートル、PH7.44、COD5、流量 2.32L1 方メートル、セックであった。霞ヶ浦に流入する河川の中では、 桜川と並んで流量が大きい。流域面積212.6平方キロメートルの内訳は、森林が123.6平方キロメートル、畑作地が39.3平方キロメートル、稲作地が26.7平方キロメートル、市街地が22.0平方キロメートルなどとなっている。日立国風土器の茨城軍の港には、軍より、 西南の片近くかかがあり、新築の川という、源は筑波の山よりで、西より東に流れ、軍の中を経歴にて、高浜の海に入ると記されている。風土記の記述では、水源が筑波山とされたが、実際には我、国山付近を水源とする。奈良時代には、ずきの川、鎌倉時代には、市川、江戸時代には、濃い川、京川と呼ばれていた。 また、江戸時代に、下流では、中津川という名前であった。恋、瀬川の名は俗語周囲和歌集諸州の大江聖国女の、短歌、恋瀬川うっきなを流す水上も袖にたまらぬ、涙なりけりなどに見られる。河川名の由来には、諸説ある。上流では、カジ下流では、ギワチオイカワホトケドが生息する。ありがとうございます。